おはようございます。よいしょよいしょ。またまたね、出た、出ましたね。いつも通りなんだけど、あ、こうしたらいいやん。鼻の粘膜が弱すぎて、なんかしてなくても出んねんな、普通に。そう、だからまあ笑って目を持っといてください。いった、冷たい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 。なんかタオル欲しい。冷たい。一緒に止血しようないわ。しようマジ。これさ、マジ15分ずっと出てるで。それだ。そう、朝あの鼻が見えてない、もしくはちょっとあの遅い場合は鼻血出てると思っていただけたら嬉しいです。普通用語とかや、あとであろう。冷たいんだ。で、ちょっとギリギリになってきた。鼻出なくても鼻かまなくても全然出る。なんか普通に今日顔、顔洗ってこっち座ってメイクしようとしたら急にツーって出てきたから。冷たい冷たい。なんかタオルない？タオル？ハンカチとか。また授業、え、頑張って。レーザー直で言ってるじゃん、初めて見た。時間なくてさ。それ結構だから早めに起こしたやん。ち、起こしたよ、起きたよ。起きてもこれ多分止まらんもん。起きてたとしてもだって15分ずっと出てるよこれ。うるさいな。まあ1回汚れるけど、ほぼ見えてない。眠い。ワクワク。そう、もともと弱いねんな、あやみ。鼻ほじりすぎや。ちゃうし。勝手に出てきただけやし。そんなきつく言う必要ある？きつく聞こえんねん、この声やから。輸血たまりなんで。ママも、じゃあママも鼻じ、ママはもっと鼻じっこやったから、あやみより。まだわし、うん、じゃあ公園で出えへんのな。よかったな、ほんまに、うん、公園で出えへんだけ言うの。え、そう、公園周り出るけど絶対止まんねんな。
鼻じっこ初耳鼻じっこやってほんまに。待って待って、ね、両方から出てきてんけど、待って座って座って座って、いやタオル早くティッシュ当てて。のことある？もう無理やって。見えへん見えへん。話し配信大変やな。無理や。だからボソボソって喋ってたんか。うん。何とかできたらいいのにな、その鼻鼻じ。やっぱないかな。え、ね、靴靴。もう時を。たりとかできるけど。え、絶対鼻じるよ。出へんね。うつさ、うつしない。ほんまに気ぃつけ、あんた。してない。わからへん。ギリギリ。ギリギリ。結構ギリギリ。両方はやばい、マジで。ティッシュならいいか。まだ鼻血がうつってない。熱い？熱くない。顔洗ったからかな。上向いたらあかんねんで、鼻血。何年、何年鼻血と戦ってきたと思ってんの。いや、ママの方が鼻血と戦ってきたみたい。え、でも、いつからかでんくなったかも。じゃあ、今、トゲが過ぎたら。え、ちょこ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 さ、ティッシュ変えるからあかんねん。だって気持ち悪いね、もう中でドゥルドゥルたばって。ドゥル。ドゥル抜く瞬間でもちょっとおもろくない？ママドゥルっとの瞬間ちょっと好きやねんな。でもそのドゥルがさ固めてさ止めんねんからさ、血の出口をドゥル作らなあかん。え、あれ粘膜かけたら花粉もマシなんの？知らん。なんか鼻全然凍ってないけど。そう、人生でさ鼻血出たことない人もおるからさ、うん、羨ましいな。変わってほしい。そういう人からしたらさ鼻血めっちゃびっくりされんねんな。あ、みたいな。あゆみたちからあゆみたちからしたらさ、もう日常みたいな。あいつものことですね、うん、ママティッシュ咲くんばり早いね。だからさ、ちっちゃいからそのまましてる。ちっちゃいな、うん。え、じゃあそのまま先頭ってもったいないね。あと、それ咲きゆくめっちゃ咲きやすいし、ほらこっちやし、向きがあんねん。縦横あるねん。冷たいて。なん、冷たそう。あら、交代しよう、マジでお願い。ん、マジで誰か鼻交代してほしい。でもさ両方やで。もう分かって、うまく作るやん。拭いて、ちょっと。じゃ、まだ映ったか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 。じゃ、鏡映ったか映ったか。あかんあかん、垂れてくるこの細さ周りから。待ってって。え、痛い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 。そんなそんな長い？うん、いや垂れる。ほら、咲きにくくないで。向きあんねんで。もう何本、何本作ってきたと思ってんの、この鼻、鼻に詰める。垂れてきた。うわ、すごい。めっちゃ出てる。やろ？だからさ、一枚でもいけんねん。やっちゃう、ほんまに。自分で入れる。いやいやいや、奥にせんどいて。あ、こっち止まった。あ、すごい。じゃあすぐ止まった。汚れてるで。うわ、もうなんか細いからあかん。これ取れる。自分で作る。どっちがうまく鼻の棒作れるか選手権。鼻血出てる時にそうやつじゃない、絶対。鼻血出てる時にしかするやつじゃないよ。鼻血出てる時にしか。しかもこっち、鼻の棒いらんねんから。こっち片手やし。はい、いっぱい染み込んでる。あれってさ、鼻の穴大きめなんかな、やっぱ。あ、パパに似て。
まだまだあれやな、初心者やな。めっちゃ話してて、な、袖とか最悪。あらいや、すごい、ね、永遠に出てくるんだけど大丈夫？体の中の血液なくなるんちゃう？それの、なんかもうこれほんまにやめて、はい、冷えてるん？うん、冷えてる。で、子供の時はよう出た、一緒だね。ジュルジュルって共通語。いや、多分はめっちゃ話出る人は伝わると思う。話の出るな。それ中学がでもさ、確かにめっちゃ多かったかも。人生2回ぐらいしかない、元鼻じっことして。お前ちょっとテープ笑っちゃった。テロップおもろい。そやな、血管までが近いんやろな。鼻ごっそり取って誰かと交代した。変わってあげてもいいけど、同じく出やすい方やでの人おる。あかんあかんあかん。鼻血出えへん鼻の人おらん？鼻血って遺伝なんかな。ね、真っ黒い噂って。まあそうちゃん、じゃあママが、ママのあれが遺伝や。せティッシュコロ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 変えたあかんねんって。でも変えんねん、変えないと。ほらこうなんねん。でもいいねん、それで。その上からこれを当てて垂れてこへんすんねん、こう。もうちょっと大きくカバーしたらどう？こう両手が、うん、で自分の鼻側にも言うときは気持ち悪いんやろ、これが当たって。もうちょっと上、なんか弱からん、その小さくこうしとかないと、固めないと。冷たい冷たい冷たい。こうしよう。朝配信鼻血出てる。おもろい。そんな必死に戻ってきて、戻ってこんでもおもろいねんけど。情報感あるときは口で息してるもん。あ、ラジオ配信いけんのかなこれって。無理なんかな、もう。おもろい。テロップってサムネ一覧にも出るから、他の配信と並んでるのめっちゃおもろいことになってる。おもろい。ほうれん草とレバー食べたらいいって。節分？うん、レバーは食べれないからほうれん草食べよう。ラジオ配信はもう今できないんや。リサラ出たことないから痛いって聞いてた、かわいい。いや、聞かれる聞かれる、それ痛い痛そうみたいな。マジで痛くない、もう無痛だから。なんもないよな、なんかさ、なん、もないのにツーって出てくるから。そう、花粉の時とかどっちがか、どっちか分からへんくなる。授業中とかめっちゃ嫌やったな、ツーって出すの。しかもママティッシュ持ち歩くタイプの女子じゃなかったからさ。ティッシュとかないしと思って、どうしてたのか。もうあ、でも学校で電気だった、プリントとかで拭いてたかも。最悪。だってティッシュないねん、もうこれで保健室行って、うん、鼻ポンもらって。めっちゃこの子来るやん。何、そうやな。でも派遣室は、保健室とかさ、いかんでもさ、止まるけどさ、止まるサボれるから。保健室で、あ、ちょっと鼻血がって寝るの。なんで、なんで寝るの、それで。なんで寝れんの。1時間寝ね、1時間。でもママみたいな鼻血っ子の
保健所の先生がおったらもう返されんな。詰めて止めて帰りって。鼻血を知らない保健所の先生やったら、あ大丈夫って。おもろい。ちょっと頑張れ耐えろ。15分かぶせる。15分経ったわ。もうやめちゃうん。やめるか。ね、これでさ続けるって言ったらすごいけどさ。えまたしような暇な時間あったら。うん。別に話出てたから準備できてないからさ。そうやんな。うん危ね。頑張ったなやって優しい。やめる。めっちゃやばい。あちょめっちゃ溜まってる。見えたって言ってる。見えた。ギリ見えたで今。嘘、うん。見えちゃった。ただこの赤いのと同化してくれてた。待って明日に謝る会議なん。うん。嘘やろ。うん。嘘やろ。あ。あれあのママ今日今月大変やばい。今月やばい。ほんまにもやばかった。な。うん、はい終わる。終わる。せちょママ喋っちゃうもん楽しくて。やばいね。むずいなこれ。おもろ。みんなが鼻血に対してのこうおすすめのことを送ってくれてありがたいね。鼻血出さないって目標にする。あれね、うん、配信前に鼻血出さないんじゃない。でもこっちの力でどうにかできるもんな。無理。じゃあスタジオを入れたいと思います。これで終始鼻血出ること初めてやねんけど、やび配信中います。13位関さんありがとうございます。9人佐藤くんさんありがとうございます。11位マスオさんありがとうございます。10位オーナーフィットさんありがとうございます。9位ナルさんありがとうございます。おもろ。8位デビルノイドさんありがとうございます。7位ちょとくんさんありがとうございます。6位ひろしきさんありがとうございます。5位きびだんごさんありがとうございます。4位たくわさんありがとうございます。3位たつにんやさんありがとうございます。2位のはらしんすけのすきさんありがとうございます。そして1位はようくんです。ありがとうございます。はいありがとうございました。最近はもうなんか鼻血配信がレアじゃなくなってきてる気がする。また止まりますようにですね。ではありがとうございました。ではまた明日もよろしくお願いします。バイバイ。